東長崎駅間で発生いたしました11時の影響を受けまして、ダイヤが乱れております。今度あります池袋行きの電車が右の駅を発車いたしました。池袋行きの電車が右の駅を発車いたしました。また下り豊島園行き、今度あります豊島園行きの電車がただいま池袋駅に停車をしております。本日はお急ぎのところ電車を運転再開のご迷惑を